はい、こんにちは。白猫プロジェクト実況、今回もぼちぼちやっていきましょう。前回に引き続いてね、マッハスピードレコーダーズ破滅級、音よりも早く、まあ私は亀よりも遅くですけどね。まあサブミッション消化がてらにね行きましょう。いやー、タイムアタック嫌いだわ。のっけから全開でいきます。こういうなんか時間に追われて伸び伸びとプレイできたくなるのはあんまり好みじゃないですね。私のプレイスタイルとは合いませんね。のんびりマイペースでね、普段やってるんでね。これでも難しいな、コンベヤー逆走するの。よし、おお、やっぱ骸骨早いな。よし、あ、宝箱なかったかな。ムカデか。違う違う、やってないやってない。うおやばい。おりゃ、あれでもこれ2秒か、1個壊して。お、お仕掛けが、トラップが、危ない。あ、宝箱。おあれっていうか、ビビどこ行った。おりゃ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 、おお、最後鳥の色違ったね。ていうか鳥の声を録音しに来たんだよね、ビビって。すげえ嬉しそうにしてたね声録音して。あ、結構モタモタしたのにね。あ、お金めっちゃもらえる。あ、ソウルも1100とかもらえる。おお、マジでスタールーン2個全部もらえるの。あ、全部の色じゃないか。赤とオレンジと黄色と紫。じゃあ緑と青がもらえないだけかな。いっぱいもらえるね。マジか。このイベントルーン集めついでにやってたら結構もらえるんじゃない、これ。すげえな、このイベント。でもタイムアタック、この時間に、時間というか、なんていうの、このクリアランクで多分報酬変わるんだよね、きっと。時間に追われながら周回するのか、疲れそうだね。冒険の書を使うしかねえな。よしよし、サブミッションいけたね。じゃあ次からは別にあれだね、いつもの、パーティーで行ってもいいってことだね。よし、じゃあまあ、とりあえずどんなステージかっていうのは見れたのでね、ぼちぼちいつものパーティーで回りたいと思います。それではまた次回お会いしましょう。さよなら。